ういっす、やってまいりました原田ハウス。次のプロジェクト、ようやくリノベーション的なことに少し戻ろうかと思います。問題だらけのこの原田ハウスを少しずつマシにしようということを計画しておりますんでね。この原田ハウス、何がね一番問題って水害なんですね。とにかく水のダメージを受けまくってると。キッチンを直した時に床下見て分かったんですけど、水がもう完全に床下に浸水してるんですね。ただこの浸水を直すにはですね、この家を底上げしなきゃいけないっていうわけわかんないことしなきゃいけないんでそれ無理なんで、それ立て直しみたいな話なんで、それはでもう無理だからね、直すのは現状直す気もない、そこまではしません。でどうするか、少しマシにすることを考えると。で大雨とか降った時にですね、やっぱこう水がこの家の場所すごい低い位置にあるんですよ。だから全部こう雨とかの水がこう寄ってきちゃうんですね、この家の中に。でそれを防ぐために家の周りにですね水路を作って、こうそれ以上水がたまらないように逃げ道を作ってあげるっていう。もう行っちゃうのはもうしょうがないと。それ以上行かないようにするっていう、被害をちょっと食い止めるっていう、それです。それをしようかなと。この家を買った時に最初にしようと思ったんですけど、結構大仕事なんでやめちゃったんですよね。でも今住み始めてちょうど2年くらい経ちましたが、ようやくそんなことしようかななんていう気になりまして、やるっていう次第です。めんどくせえ。だから高い部分は置いといて、この低い部分にね一回水路をこう作ろうかなと思います。なんかよくあるフレンチドレインってやつです。穴掘って砂利引いてパイプを置いて、埋めるっていう、それですね。多分意味あるだろうっていうくらいの気持ちでやってるんで、大体ね。このプロジェクトは肉体系ですね。筋肉です一番苦手なやつ。ひたすら穴掘る、とりあえず今からね。そんな感じでどれくらいかかるか分かりませんが、新しいプロジェクトの始まりでございます。それでは参ります。原田ハウス、ここっすよね。ここにビーッとこっちに逃がす。でこれ今砂利で埋まっちゃってるんですけど、やろうとした痕跡が少し残っている。でこうビヨーっとあっちで、唯一の救いがですね、これ多分前に住んでた人が何かやろうとしたんでしょうね。これの前にあったやつなんですよ。一回掘り起こした。こうあっちは低いんですよ。唯一家より低い場所がこっちね、ラマちゃんとかがいるこの領域はちょっと低い。なんで全部こっちに水を流すという感じです。でちなみにこっち最初に住み始めた時に家の水をなんとか逃がしてやろうとちょっと掘り始めた形跡があるんですよね。めんどくさくなって途中でやめちゃったんですけど、これはここに沿って掘っていこうかな。あんまり家に近すぎてもね、ここすごい低いんで、ここはちょっと途中まであれもやりかけた形跡があるんですけど、土をああやって持ってこっちにたまらないようにこっちの家の壁側を高くしてあげるっていう、なんか意味あるか分かんないですけど、それをやりつつ水路を作ると、こんな感じです。薪小屋今んとこ問題なし。まさかぶっ壊れるとはね。次の心配は屋根っすね。あれ弱いんで、あれとんでもねえ風吹いた時吹き飛ぶかなわかんないけど、とりあえず様子見ます。風速20メートルは耐えてた、普通に。で40メートルクラスが来た時にどうなるかっていう、見ものっすね。原田ハウス。よし、もうこいつらでここ意味あんのかな。あんまなさそうなんだよね。なんかやりたいからやるんだけど、この辺からこう行く。やります。始まりました。肉体労働者原田の穴掘り作業。まずはこのつるはしで大体の目安になるラインを掘っていきます。この作業果たして意味があるのか。
あんまり分かってない状態でやってるんで、正直あんまり乗り気じゃないけどやる、なんとなくね。まずは一番この厄介な雑草ゾーンの雑草を取り除いていく。これがめんどくさいんだよ。まあでもこれさえ終わってしまえばあとは掘るだけ。何も難しいことはない。ただ筋肉と体力が必要ってだけだ。しかしその筋肉と体力ってのがないんです、僕には。だからこの作業を始める前、マシーンレンタルしようか結構真剣に考えてたからね。でも結局やめた。なんかね、自力でやっちゃろうっていう気分になったから、男原田、体育会系根性が少し働いたのかな。これでも一応高校の時ラグビー部だったからね。あの青春で流した汗の感覚をもう一度穴掘りでとかなんとか考えてたら雨降ってきたから、もう終了だ今日。原田ハウス。おいっす、原田っす。おはようございます。昨日はね、あいにくの雨で作業速攻終わっちゃったんですけど、続きっすね。ただ続きっす。ひたすら穴を掘ると。今日も雲行き怪しいんで、雨が降ったら終了なんですけど、降らない限り掘り続ける、そんな感じで入ります。手伝ってくれんの？なんで？そういうことしちゃうんだ。その掘ったやつは緑のところに入れてください。はい、君裸足で危ないんでね、手伝ってくれるのはありがたいけど靴を履いてください。ずっと食ってるよな、やつらは。2日目の作業が始まりました。やることは昨日と全く一緒っすね。ただひたすらに穴を掘り進めていく、それ以外何もないです。やはり原田もですね、これ一応古民家再生的なことをやってるつもりでいるんで、いろいろね調べた時期ありましたよ。でもね、気づいちゃったんですよね、原田は。僕がやってるのは再生ではないんですよね、多分ね。僕が今やってるのはただ守ってるだけなので、古民家保護もしくは古民家防御、そしてそれはドラゴンクエストでいうところの川の盾くらいの防御力だからういっす、だいぶ水路っぽくなってきた。まあまあな深さになってきたっすよ。でここに要は何をしたいのかというと、これだけでもね随分違うと思うんですけど、こういうパイプがあります。これを要はこうやりたいわけです、僕は。だいぶいい深さだけど、このパイプの下に少し砂利を引いて、このパイプ自体を砂利で囲う感じにしたいんですよね。本当はちょっと違うんだけど、僕はもう砂利でこいつを隠すっていう、それだけをやりたいんですけど、そうなるともうちょっと深さが必要だよな。相当大変だこれ。だからもうちょっと掘るよ、これは。どうだろうね。さらに掘り進めました。まだちょっと浅い感じなんだけど、ちょっと疲れちゃいましたね。これ一番の大物、超でけえ石あった。あとね、結構深いところにこんなサビサビのレンチとか、ゴミっすよね、リス。でこの下に埋まってたからね、結構深いところにあったよね。どういうことなんでしょうね。平和なボナビスタ。やっぱあいつら見るとちょっと和むんだよな。ずっと食ってっから。もうとっくに体力の限界来てるんですが、天気が割と良くなってきてるので、もう少し作業を進めたいということで続きをやっております。でもすぐに原田の体力と根性は終わりを迎えるのでした。疲れたっす。
おしまい。いつできるんでしょうね、これは分かりません。とりあえず2日目の作業もう限界なんで終了っす。それではまた次回。Harada House. おはようございます。原田っす。素晴らしい朝でございます。はい、続きっす。家の周りに水路作る3日目ね。昨日大雨だったっすね。雨漏りしたっす屋根も直さなきゃなんだ。だから本当は水路作ってる場合じゃないのかもしれない。水路より屋根って思うじゃないですか。でもね、晴れ雨晴れ雨みたいな感じなんですね、今天気が。やっぱりね、結構気合い入れてやんないとなんで、1週間くらい晴れが続くぞって分かってる天気予報の週にやりたいんです。けどそれはまだ保留。もう雨漏りはもう漏らすショック漏らしっぱなしです。はい、いい、しょうがない。なんで今はこの水路にフォーカスを当ててます。続きっすね。ただ水路を作る、それだけです。何も別に面白いことはありません。おいでや参りますね。こっちでやってみようか。今日はもしかしたらこっちの方が楽だったりして。なんかすげえがいる。なんかいきなり無理そうなやつ出てきちゃったな。これなんかめっちゃでかい。これ無理なんだけどね。こんなの埋まってんの取れないよこれ。だるい、いきなり。いや全く動かない。とりあえず一旦無視しよう。3日目の作業、いきなり大物に出くわしましたが、あいつは無視。先に進みます。こっからはね、もうある程度掘られてる場所なので、そんなに時間はかからないと思われる。ほったらかしにしている間にわさわさしてしまった雑草を取り除き、ここもさらに掘っていく。こっちもなんとなくつないだでやんす。ここちょっと浅いけどね、ここはもう地面自体が低いんでそんな掘れなかった。こっちは低いんで確実に。これ今見えてるこのパイプ、これから埋めていく。メインイベントでやんす。ようやく準備が整った。多分ね、いいだろこれで。ここに砂利を敷き詰めてこのパイプを通す。それです。シンプルね。やる。ようやくパイプを埋める準備が整いました。あとはもう砂利引いてパイプを埋めていくだけ。大量に買った砂利が役に立つ時が来た。すべてはこの古民家再生、いや古民家防御のために。これ日本では暗渠パイプっていうのかな。こっちだとねフレンチドレインっていうんですよね。こう見るとやっぱ結構浅い気がするよなこれまあでも僕はもうこれ以上掘ることを諦めているのでこれでいきますけども、じゃあパイプの長さがここまでなんで中途半端なところになっちゃったけど、1本目こんな感じでね埋まってるよな。ここに砂利を敷き詰めると、引いたパイプの周りに砂利を敷き詰めていく。こんだけやってんだから少しくらい効果があってほしい。全く意味ないことをやってる可能性あるからね。僕の場合最悪意味がなくてもいいから
二度手間みたいなことにならないことを祈るよ。いやでも意味あるでしょ、どう見ても。とまあなんとか自分の作業をね正当化させるためにブツブツ言いながらやっている原田です。はい、1本目大体埋まりました。ここから始まってね、こういく。ちょっとダサいよな、この感じ。ここはまあ砂利ゾーンなんでそのままで、この中途半端なところ、これね、これどうやってつなげようかな。次こっちやっていく。反対側にもパイプを通していきます。こっちはね、もともとあった穴を利用したんでそんなに大変じゃなかったね。こんだけやって意味なかったら結構悲しいよな。まあでもそんな思い出が残るか。思い出とパイプが。またキッズが手伝いに来たので僕はひたすら砂利を敷く。キッズが踏み鳴らす。ういっす。2つ目。だいたいこっちの方が雑でしたね。多分下ってない部分があるな。でもまあまあこういうことでございますよ。いいね。終了だ。雨降ってきた。ここまで。原田ハウス。4日目の作業がスタートしております。本日とても風が強いためナレーションで失礼いたします。天気あまり良くないんですけど、もうやっちゃおうって、今日やっちゃおうって。正直言うともうこの作業飽きちゃってるからさっさと終わらせたい。ドン。パイプが合流する地点に到達しました。あとはこのラインのみ同じように砂利敷き詰めてパイプを通していく。そしてこのパイプは今まで使ってたのじゃなくてもともとあったやつを使います。なくなっちゃったんだね。わざわざこの分買いに行くのももうめんどくさくなっちゃってるからこれでいいやって。こうやって雑になっていくのが原田の悪いとこでございます。そしてどうやら砂利を敷き詰め終わったようだ。終わりの部分ね。ここどうしたらいいんだろうね。砂利、小石なんだろう。なんか埋めときたいよね。はい、ようやく全てのパイプをつなぎ終えました。初めてのフレンチドレイン、果たして効果があるのでしょうか。見栄えはあまり良くないですね。一応水路としてつながってるからなんか効果があることを祈ります。ここはなんかよくわかんないんで大きめの石を転がしといた。後でどんだけ水出るか確認したいしね。だいぶ雑な終わりですが、これにて原田のフレンチドレイン編終了。それではまた次のプロジェクトでお会いしましょう。